はい、警察車両ですね。ですね、当店、警察車両の修理を、よく依頼されます、ね、信頼の証って感じ。ですね、この車両は、まあ、普通に簡単に言うとエンジンが調子が悪い、ね、時速30キロぐらいしか出なくなってしまいましたとか、信号待ちとかで止まってしまうという依頼なので、ちょっと簡単に見ていこうかなと思います。はい、このバイクを僕が直すことによってね、捕まってしまう人もいるかもしれないんですけれども、それは自分がいけないということなので、皆さん安全運転しましょう、ね、じゃあ修理していきます。なんとなくね、キャブレター周りだろうなって感じです。走行距離7万キロです。そしてエンジンもね、結構ガチャガチャ異音がするんですけれども、さすがスーパーカブといったところでしょうか。エンジン自体はね、なんか普通にそれほど大問題って感じではないんですよね。なので、なんかちょっとしたことでパワーが落ちてるような感じがするので見ていきます。はい、それではじゃあレッグシールド外していきます。古い株よくあるんですけれども、このレッグシールド、樹脂製のレッグシールドが劣化して、もうひびだらけです、ね、ちょっとしたことで割れてしまいそうな状況なので、まあ多分もしもこれが割れてしまったところで事情を話せば分かっていただけるような気もするんだけれども、できればね、そうじゃない方がいいので、あ、そうだね、もしも何かあったら今のこの動画、このしゃべりを、作業状態を見てもらえれば、ね、分かっていただけるかもしれない。これはいい証拠としてね、慎重に作業します。でも非常に劣化しています。ひびだらけです、ね、ちょっとしたことで割れてしまう可能性があります。作業します。実は午前中にちょっと腰を痛めてしまって、今ちょっと動きがキレがないかもしれないですね。痛いんですよ。そんでもってネジが一箇所錆びてて取れない。さあどうする。この方だ。ああ無理だ。さあダメだ。これは取れません、取れません、取れませんけど、ここか。どうすかな。あぶれば取れるかな。よいしょ。なんとなく衝撃的に取るしかないかな。いや、無理だな。無理だ。これは絶対無理な感じです。絶対無理な感じなのに、どうしたらいいんだこれは。これを下手に破ってやるより、もうどうせ取れちゃってるんだから折っちゃった方がいいかな。一応破ってやってみようか。樹脂部分を溶かさないように、間違ってもガソリンに引火しないように炙るしかない。そして、若干オイル漏れしているので、今そのオイルが焦げてます。撮影しながらで無理だろうな。はい、これで無理だったらもうラチが開かないので折ります。せーの、はい、まずね、最初から気になっていたのは、
昔の家具なので手動のチョークがあります。これがね錆びて動かないんですよ。つまり引けないし戻らないっていう状態なので、これが非常に怪しい。あ、もう引きっぱなしだ。つまり、あ、そうじゃないか、これがチョークで戻る、はい、これで戻った状態。いや、まだ戻る。あ、やっぱりね、チョーク引きっぱなしの状態だったので、ケーブル、かろうじて動く、かろうじて動くから給油してみよう、ね、交換することがない。どっちからやろうかな。なんか以前も、サビサビのオートバイの、ね、錆びたネジを緩めたり、すげえ苦労しながら大変な作業の動画ってなんか割といいねがついたりするんだけれども、正直結構大変です。いやー錆びて取れねえ。これ撮影するおまわりさんは、皆様の税金を無駄にしないためにね、こんな古い黒いバイクを頑張って乗っていますね。本当です。マジかこれ。あ、そうね、まあご存知の方も多いと思うんですけど、はい、ね、ワイヤーインジェクター、ね、ワイヤーの中にちょっと腰がやばい、腰がよし、ワイヤーの中に、ね、あの給油をするための道具です。どうかな。お、おいいね。やっぱ全然違うね。そしたらこれで直っちゃうかな。アイドリングで止まってしまう、パワーがない、坂道で止まってしまうという話だったので、うん、面には念を入れるんであれば、エアクリーナーエレメントを見てみたり、タペットクリアランスあたりもちょっと怪しいんだけど、おまわりさん、あの日常点検はご自身でされていて、ね、あのおまわりさんは警察署内でオイル交換なんかのこう基本的な整備は自分たちでやってるんですね。なの でそういうのはきちんとやってるとおっしゃってたので、大丈夫という仮定してちょっとこれで乗ってみようかな。乗っていいのかな、これ。乗らないで、乗らないで治ったかどうかを確認しろって、ね、言われてもなかなか難しいんだけど、これこれ乗っていいのかな。俺がこれでスピード違反とかしたらどうなるんだろう。やっぱりダメだな。ワイヤーは交換しなきゃダメなので、とりあえずチョークを戻した状態で乗ってみて正常に走るかってところだけ判断してみようね。じゃあしょうがない、乗ってみます。ちょっと乗ってみます。国道はやめようね。国道はやめて裏道だけで大丈夫だろうね。一足二足でちょっと引っ張れば、ああ、はい、よし、じゃあ乗ってみよう。いやー、あ、タイヤの空気が入れたんだよ。タイヤの空気が少ないね。
よし、行きます。なんか微妙に調子悪い、さあこっから先はバラさなきゃダメだな。うん、キャブダメだな。キャブレター、分解清掃、ブラブ交換、エアクリーナー交換、タレット調整ってとこでしょうかね。え、大丈夫かこれよし、エンジン自体はそんなに調子悪くないよな。圧縮あるよね。ですね、おまわりさんの車両は、うん、ちょっとね微妙に調子悪い。ですね、一般の方の、オートバイだったら、まあ最初に大体の予算を伝えておいて、ね、その予算範囲内で、ね、修理を進めて出来上がったらご連絡って感じなんですけれども、ね、おまわりさんの場合は組織なので、まず見積もり。ね、しかもちゃんとに正式な形で見積もり、はい、そして、見積もりが、OK が出たら作業開始、ね、という形になります。なので、でこういうね分解してみなきゃ実際は分からないっていう作業非常に厳しいんだけれども、まあ今乗った感じだとそうですね、キャブレター、エアクリーナー、タペット調整、プラグあたりでだいぶ良くなると思います、ね、なのでその辺で見積もりを作って申請をしてみようと思います。今日はここまで。